ちょっと電波が弱い可能性があります。ちょっと待ってくださいね。もうちょっと。はい、これで今、映ったでしょうか。はい。はい、映ってるようですね。はい、おはようございます。おはようございます。じゃあ、まず、お言葉からいきましょうね。12月16日金曜日。主に逆らう者の天幕で流れるよりは、私の神の家の門口に立っているのを選びます。詩編48の11。I would rather serve in your house than live in the homes of the wicked. I would rather serve in your house than live in the homes of the wicked. 主に逆らう者の天幕で流れるよりは、私の神の家の門口に立っているのを選びます。アメン、アメン。はい。それでは行きましょそれでは今日はいい天気ですね。今日はいい天気です。今日は金曜日ですね。ゆうさん、おはようございます。ゆうさん、おはようございます。今日も寒いですね。今日も寒くて、寒いです。でも皆さん、外は寒くても私たちの心は明るくならなければなりません。キイちゃん、企画提案したのを無視しないでください。ショック。今度シャック君、スカイプでちょっと話しましょうね。さて、今日はどこに行ったらいいでしょうか。今日はどこに行きましょうか。そうですね。そうですね。はい。どこに行ったらいいでしょうか。まあ、とりあえず行きましょう。はい、明日ですね、明日の夜、7時半からですね、よしさんの忘年会がある、そうです。一応参加する予定ですので、まあ、そこでですね、何かメッセージができるかどうか、証ができるかどうか分かりませんが、一応行きますので。はい。まあ、本来はですね、まあ、その忘年会とか新年会とか、そういうお酒の席には、出ないように、言っているんですが、まあ、伝道ができる場合にはちょっと特別なんですね。伝道ができる場合にはちょっと特別です。はい。はい、それでですね、今日のメッセージですね。今日のメッセージ、悪い者の集いに立つよりも、ね、まあ、悪い者の家にいるよりも、神様の家の、門口にいたいという、つまり私たちは、ある意味ではこの世で生きるよりも、この世で成功するよりも、神の国の中で生きる。神の国の中で生きる。それが大事なんですね。なぜならば、
悪いものの集い。それは、神様は忌み嫌っています。ですから私たちはもう本当に、そういうものから離れる必要があります。私たちは、この世に神様に敵対した生き方をから離れます。この世で生きるよりも神の国で生きます。アメン。この世で生きるよりも神の国で生きます。ですから皆さん、この放送に来るということは、ある意味ではこの世から離れて神の国に来ているということになるんです。皆さん、私たちは以前はこの世で生きていました。この世のものでした。以前はこの世のものでした。しかし今私たちは神様のものです。イエス様のものです。私たちは、今神様に敵対するものでしたけど、今私たちは神様の味方になります。私たちは以前は悪魔のものでしたけど、今はイエス様のもの。私たちは神の民。私たちは今イエス様のものなんですね。ちょっと綺麗な花が咲いてますか。はい、綺麗でしょ。あ、ちょっとスマホが落ちてしまいました。花を、スマホが落ちてしまいました。ごめんなさい。LINE LIVE の方が今地面に落ちてしまった。大丈夫ですね。放送は続いているようです。よいしょ。はい、パソコンの上にスマホを置いてやっております。ちょっと重いんですけど、パソコンだけでも重いんですけども、スマホも兼ねてやっております。そういうわけで皆さん、私たちの所属、皆さんアイデンティティ、多くの人のアイデンティティ、それはとても大事なんです。多くの人たちはですね、自分のアイデンティティがわからない。自分の学校の学生、自分の会社の社員、日本人、まあそういうアイデンティティがあると思うんです。それはですね、本当のアイデンティティにならないんです。人間であるというアイデンティティ、ね、日本人というアイデンティティ、学生という、なんとか学校の学生とか、なんとか会社の会社とか、これはアイデンティティにならないんです。なぜかというと、それは、それはですね、本当のアイデンティティではないんです。本当のアイデンティティ。本当のアイデンティティ、それはイエス・キリストに属する、神の子である、神の子である。それが本当のアイデンティティなんです。本当のアイデンティティ、皆さんはその本当のアイデンティティを、持たなければなりません。そう、アイデンティティ、本当のアイデンティティ、それは神の子であること、キリストの依存すること、キリストに属すること、それが本当のアイデンティティですね。それが本当のアイデンティティです。
ぜひ皆さん、そういう意味、そういう意味で私たちがこの社会に属するのか、神の国に属するのか、この社会に属するのか、神の国に属するか、私たちはどっちかのアイデンティティを選ばなきゃいけません。私たちは以前はこのようなものだったんです。このようにアイデンティティがありました。しかし、今や、その、この世のものというアイデンティティから、今私たちはキリストのもの、英語だと belong to って言うんですけど、I am belong to Jesus。I am belong to Jesus。私はキリストに属する。キリストに属すること。キリストに属すること。それが本当のアイデンティティなんです。わお、ちょっと綺麗な空が見えてきました。もうちょっと上に行くと綺麗になりますね。ですから皆さん、私たちは神の民である。その悪いものの家に住むよりも神の家の、門口に立ってる方がいいんだ。皆さん、皆さんのアイデンティティは何ですか？皆さんのアイデンティティは何ですか？じゃあ皆さん答えてください。天国大学テスト。あなたのアイデンティティは何ですか？猫ちゃん、にょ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 、言っちゃいましたね。はい、じゃあ行きます。あなたのアイデンティティは何ですか？あなたのアイデンティティは何ですか？はい、答えてください。あなたのアイデンティティは何ですか？悪魔あなたのアイデンティティは何ですか？あ、綺麗ですよ、皆さん。わお。なんか天国を思うような空です。わお。綺麗な空です。わお。なんかちょっと変わった雲ですね。変わった雲がありますよ、あそこにね。ちょっとここで休んでいきましょうか。はい、皆さんの信徒、皆さんのアイデンティティは何ですか？皆さんのアイデンティティ、皆さんのアイデンティティ、意外と ないでしょ？ありそうでないでしょ？皆さんのアイデンティティありそうでないですよね。つまりないんです。ないんです。多くの人のアイデンティティがないんです。ないんです。ね。自分の、アイデンティティがないんです。ありそうでないんです。ありそうでないんです。しかし、イエス・キリストを信じると、本当のアイデンティティができます。神から生まれて、神の子になります。神の子になります。それが本当のアイデンティティですね。それが本当のアイデンティティです。そのアイデンティティを持ってこその、ね、人生。アイデンティティを持ってこその人生。皆さん、身分証明書が必要でしょ？パスポートが必要でしょ？今ですね、会社に入るときに、何かこの ID カードが必要じゃないですか。神の領域にいること、アメン。アメン。ID カードがなければ会社にも入れない。そのうち学校もですね、ID カードが必要になるでしょう。ID が必要なんです。ね。ID が、ID っていうのはアイデンティティってことですけど。ID がなければね、アメリカにも入りません。パスポートという ID がないと。
どの国にも入ることができません。会社にも ID カードがなきゃ入れないんです。ID が必要なんです。天国に行くためには ID が必要なんです。天国 ID が必要なんですね。天国 ID。皆さん、天国 ID が本当の ID です。天国 ID が本当の ID です。その天国 ID を皆さん、もらうことができます。天国 ID をもらうことができます。それは、パスポートもですね、10年パスポートは、まあ、1万5000円ぐらいかかっちゃいます、ね。高いですね。天国 ID はお金がかかりません。天国 ID は、自分の神様に対する罪を悔い改め、そして、イエス・キリストに聞き従って、キリストを認める、イエス・キリスト、イエス・キリストを、イエス・キリストを、ね、受け入れて、初めて天国 ID がもらえるんです。天国 ID。その天国 ID は聖霊様と言ってもいいでしょう。聖霊様を持っている。聖霊様を持っているならば、その聖霊様が天国 ID です。聖霊様が天国 ID です。もし、聖霊様がなければ、聖霊様を持っていなければ、天国に入ることはできないんですね。天国に入ることはできません。ですから、皆さん、ぜひ、今のうちに、天国、メンズさん、おはようございます。天国 ID を、天国 ID を今、もらいましょう。ね、今、天国 ID をもらうんです。ちょっとそこ見とこう。綺麗なので行きましょうね。はい。この朝明けっていうか、この朝明けは何か天国を表しますね。天国を表します。はい。ぜひ皆さんが、天国 ID を手に入れてほしいと思いますね。天国 ID を手に入れてほしいです。はい。そして、ちょっと戻りますが、私たち、今日のニコ生にはちょっとタイトル入れ忘れたんですが、LINE LIVE の方にはですね、タイトルが入ってまして、この社会には愛が必要です。まあ普段私がいつも言ってることなんですけど、この社会に愛が必要だ。これいいですね。この景色をちょっとお見せしましょう。こういう景色。今は、まあ、特にネット、スマホ、パソコン、非常に便利な社会です。驚くような便利な社会です。もうネットで買い物ができる、ネットで仕事ができる、ネットで恋愛ができる、ネットで伝道ができる。非常にね、まあ、いい社会っていうか、あ、ごめんなさい、LINE LIVE の方、はい、アガペの愛ですか、そうですね、私たちが愛というときに、それは神の愛ですね、この世の愛は、
アガペの愛じゃない、神の愛じゃないです。この世の愛は自己愛ですね。自己愛で、自己愛っていうのは本当の愛じゃないです。恋愛も自己愛です。片思いも自己愛です。アイドルのファンも自己愛です。本当の愛じゃないですね。ぜひ皆さん、その、この世の愛ではないね、この世の愛ではない、この世の愛ではなくて、神の愛が必要だということですね。神の愛が必要です。神の愛が必要です。そして、ね、皆さん、多くの人はですね、こんな便利な世の中で、こんな、この人類の歴史の中で、まあ、一番便利と言ったらいいでしょうか。まあ、これからも便利になるでしょう。これからも便利になるかもしれませんが、その、今の時代、ものすごく便利です。もう本当に車はあるし、ネットがあるし、だけど幸せじゃないですよね。こんなに便利なのに、むしろ逆に便利すぎてですね、便利すぎて逆に何かこの不幸になってるようなね、まあ便利なのに不幸になってる。変ですよね、皆さん。何か変だと思いませんか？世の中はね、いろいろ、もう本当に便利な世の中です。本当はね、幸せになるべきだと思いませんか？いろんないいことがたくさんあるわけですから。昔みたいに、ね、手で洗濯したり、後期で掃除したり、ね、もう、歩くことが交通手段、歩くことしかないみたいな。馬に乗るか、歩くぐらいしか、交通手段がないような、そういう、昔はですね、本当にいろいろ大変でした。肉体労働が大変でした。今すごい便利です。なのに、幸せじゃない。なのに幸せじゃない。何か変ですよね。何が変でしょう。皆さん、何が変なんでしょうか。何が足りないんでしょうか。何が足りないんですか。皆さん分かってますよね。分かってます。ね、神の愛ですね。神の愛がなければ、どんなに世の中が便利になっても、どんなに社会が便利になっても、どんなに高性能のパソコンがあっても、愛がなかったらですね、それは、うまくいかないんですね。楽しくないんです。太陽が出ました。太陽が出ましたね。いいですか、姉さん。むしろかえって、社会が便利になればなるほど、社会が便利になればなるほど、むしろその、これ綺麗ですね。これどうですか。このように、身を結ばなければなりません。私たちは、身を結ばなければ神様に、この何でしょうか、刈り込みをされます。私たちは信仰的な身を結ばないと神様に刈り込みをされてしまうんですね。ですから皆さん、良い身を結んでください。御霊の実、御霊の実、愛、喜び、平安、愛、喜び、平安。イエス様の愛がいつでも欲しいですね。アメン。御霊の実を結んでこその人生。つまり皆さん、この世はね、いろいろ便利です。この世はいろいろ便利になりましたけど、しかしこの世には実がなっていないと言えるでしょう。
この世には実がなっていない。実がなっていない。ですから、皆さん、逆に考えてください。もし神の愛があれば、神の愛があれば、ものすごい幸せになるということです。神の愛があれば、ものすごい幸せなんです。まあ昔ね、昔、もし不便な社会だとしても、神の愛があればね、神の愛があればそれでも幸せなんですよ。わあ、皆さん霜柱立ってますよ。やっぱり寒いんですね。見てください、霜柱ねえ。寒いんですね。霜柱。久しぶりの野原、ちょっと、皆さん。久しぶりの野原に来ました。爽やかな朝。爽やかな朝です。あ、月が見えます。皆さん、月見える？月見えますか？爽やかな朝ですね。9つの御霊の実を覚えていたけど忘れました。暗記しないと。そうですね。暗記してください。皆さん、ですから、この21世紀、この今、21世紀今、神の愛があれば、愛があれば、ものすごく、ものすごく幸せだということです。皆さんがイエス・キリストを信じて、神の愛を受けて、アイデンティティがあるならば、本当のアイデンティティを持つならば、ものすごい幸せだということです。ものすごい幸せだということです。ものすごい幸せ。ものすごい幸せです。はい。まあ、そういうわけで、そういうわけで、皆さん、本当の幸せは何かを知ってください。本当の幸せ。それは、神の愛の中で生きる。神と共に。神は愛です。神は愛です。神の愛で生きるならば、神の愛の中で生きれば、神と共に生きるということになります。神の愛の中で生きるならば、私たちは神と共に生きることになります。はい。それではですね、そういうわけで、皆さん、その世の中の便利さももちろんいいですよ。私もパソコン使ってますから、ネット使ってますから、ネットで伝道してますから、まあ、このネットのおかげで伝道できてますから、本当にネットができることを感謝しますけれども、しかし、このような便利なものがないとしても、便利なものがないとしても、伝道はできるし、神の愛の中で生きていくことができます。楠山さん、御言葉を紙に書くと覚えられますか？そうですね。心に刻んでください。御言葉を心に刻んでください。ね。紙に書いてもいいですよ。でも大事なのは、心に刻むことです。そして、いつもそれをですね、思い出すことですね。
思い出すこと、御言葉をたくさん持って、ね、御言葉が出てくる、その適用するということですね。御言葉は道具ですね。御言葉はその実際にそれを実行するわけです。御言葉を実行しなければ意味がないんです。その御言葉を実行するためには御言葉を思い出して、あ、イエス様はこう言っていた、イエス様はね、こういう時はこうしなさいと言われた、試練の時には喜びなさい、敵を愛しなさい、隣人を自分のように愛しなさい、そういう御言葉が実際に出てきて、でそれが実際に実行する必要があるんです。実行する必要があるんです。今日私が思されたのはですね、まあ、聖書をですね、一つの言葉で、聖書の教えを一つの言葉で言うならば、まあ、隣人を自分のように愛せよというふうに書かれています。隣人を自分のように愛せよ、それが聖書の、ね、命令を一つにした場合にはそうなんです。で、それは結局はですね、今日思わされたのはですね、隣人を自分のように愛する、難しいですよ。難しい。なかなかできません。隣人を自分のように愛する。それが愛だということです。神の愛は、いいですか？隣人を自分のように愛する。隣人を自分のように愛する。それが神の愛なんです。それが神の愛なんです。延長バグになってしまいましたけど。楠山さん、自分を愛していないかも。自分を愛していないかも。まず自分よりも、ね、トライビトを愛しましょう。ね、自分よりもトライビトを愛するのです。自分はですね、イエス様が愛してくれます。ね、自分はイエス様が愛してくれますから、私たちはトライビトを愛するのです。ですから、隣人を愛したり、敵を愛することが神の愛なんだと思います。隣人を愛し、敵を愛することが、それが神の愛なんだ。それが神の愛なんです。あそこに大山見えますか？大山ね。それが神の愛なんです。それが神の愛なんです。そのことを心に刻んでください。楠山さん、心に刻んでください。そうか。隣人を自分のように愛する。隣人を自分のように愛する。これが愛なんだ。これが愛なんだ。敵を愛する。これが愛なんだ。これが神の愛なんだ。それが必要なんだ。それが必要なんだ。それが社会を良くし、人生を良くし、この便利な社会が、便利な社会がもっと便利になって、もっとそれがその楽しくなり、それが祝福となる、それが祝福になる。皆さん、この社会が生き返るためには、この社会がね、この社会が機能するためには、この社会がね、本来の良い社会になるためには、神の愛が必要だということです。神の愛が必要なんです。お金ではありません。エネルギーではありません。原発ではありません。トランプ大統領ではありません。神の愛が必要なんです。神の愛が必要なんです。神の愛が必要なんです。そしてもう皆さんは個人的にそれができるんです。個人的に皆さんは神の愛を実践できるんです。革命が起きるんです。皆さんの人生が、皆さんの人生革命、人間革命ではありません、人生革命が起きるんです。人生革命、皆さんの人生が生き生きとしてくるのです。神の愛で生き生きとしてくるのです。
神の愛で蘇ってくるのです。神の愛で、生きがいを感じるのです。神の愛でもう充実してくるのです。神の愛で喜びが湧き上がってくるのです。神の愛で命が湧き上がってくるのです。命が湧き上がってくるのです。クスマンさん、僕にできるでしょうか。もちろんです、もちろんです、もちろんです、もちろんです。イエス様はできないことをしろとは言いません。できないことをしろとは言いません。できるから、できるからしなさいと言ってるんです。しかしそのためには忍耐強く求めて、求めて、求めて、イエス様に求めて、祈り祈り祈り、喜び喜び喜び、信じ信じ信じ、熱心に熱心に御言葉を実行しようとする努力が必要です。多くのクリスチャンが、多くのクリスチャンがもういつも隣人を自分のように愛そうと思ってるでしょうか。たまに思うかもしれません。たまに思うかもしれません。そうではない。いつでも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 隣人を自分のように愛そうと、その心に刻まれたその御言葉が、それを実行しよう、それを実行しよう、それを実行しようと、御霊の働きで、御霊の働き、聖霊様の働きで、それを、神の愛を表したい、神の愛を表したい、神の愛を実践したい、神の愛を実践したい。皆さん、そういう信仰が必要です。楠山さんできますよ、楠山さんできますよ、そういうことができるんです。それが信仰なんです、それが信仰なんです、それが信仰なんです。できるんです、できるんです。 You can do、You can do it. You can do it. By Jesus. By Jesus. By Jesus. 楠山さん、愛の行動ですか？そうです。そうです。そうです。あ、明石タイム忘れてました。明石タイム行きましょう。明石タイム。イエス様を信じて。この社会に何が必要かということが分かった。イエス様を信じて、自分の人生で何が大事かということが分かった。何が大事かということが分かったかし。スタート。スタート。スタート。何が大事かということが分かった。スタート。スタート。イエス様の夢を見ました。実践しないと意味がないと分かった。神の愛を一番大切にします。神の愛を一番大切にします。神の愛を一番大切にします。強く清らかな心を持てるように頑張ります。イエス様の愛に勝る愛はありません。そうです。そうです。迷い道、くねくね人生から救われました。私の宝物はイエス様の愛。いいですね。私の宝物はイエス様の愛。私の宝物はイエス様の愛。
いいですね。理論はわかるのですが、実践すればいいのです。キリストは何もかもから救ってくれました。キリストは何もかもから救ってくれました。イエス様を常に尊重しています。イエス様を常に尊重しています。ありがとうございました。ありがとうございました。ゲームはあんまり必要ないと分かった。ゲームはあんまり必要ないと分かった。青い空見てください。青い空。青い空。ね。青い空。もう本当に雲がないです。雲がない青い空。ね。綺麗です。私たちはこの空が表す天国に行くんです。私たちは昨日のコニーさんの夢の予言で、罪と汚れた心があれば天国に入れないとありました。私たちは罪と心の汚れをイエス様によって清くされて、イエス様によって清くされて、私たちは天国に入ろうではないでしょうか。イエス様の血によって清くされて、イエス様の血によって清くされて、天国に入ろうではないでしょうか。私たちは、まあある意味では神の愛が、神の愛が私たちを清くすると言ってもいいかもしれません。神の愛が、まあ、清いと言ったらいいでしょう。その神の愛が私たちの言動を清くします。神の愛が私たちの言動を清くして、そして私たちを、この社会にとって本当に地の塩、世の光、地の塩、世の光となって、この社会を変えます。皆さんの信仰が皆さんを変え、皆さんの家族を変え、皆さんの学校を変え、皆さんの会社を変え、皆さんの友人を変え、皆さんの環境を変えます。地域が変わるんです。皆さんと住んでる場所、皆さんの歩く場所、私たちが今、私こう歩いてますけど、私たちが歩くところが祝福されます。イエス・キリストを信じる信仰によって、私たちが歩くところが神の領域になります。神の領域になります。私たちの中に神様がおられて、私たちが歩くところが、祝福されるのです。私たちと会う人たちが祝福されるのです。皆さんを通して神の愛が流れるのです。皆さんを通して神の愛が流れるのです。神の愛が流れるのです。そして皆さんは神の子として、神の子としてこの世に使わされ、神の子として神の愛を、実践し伝えることができるのです。皆さんはイエス・キリスト、そして福音を伝える、大使です。皆さんを通して福音が語られます。皆さんを通して十字架が語られます。皆さんを通して神の愛が語られます。地域を支配する霊を打ち破るのですか？その通りです。皆さんの祈りが、皆さんのその宣言が悪霊を追い出し、
悪霊を追い出し、社会を良くします。皆さんの祈りが悪霊どもを追い出し、悪霊どもを追い出し、社会を良くします。家庭を良くします。家族を救います。社会が良くなります。社会が良くなります。日本が良くなります。皆さんの信仰で日本が良くなります。皆さんの祈りで日本が良くなります。皆さんの祈りで世界が良くなります。私たちは神の子です。神の子です。平和を作るもの、平和を作るもの、神の愛で、神の愛で平和を作ります。綺麗な花ですね。ササンカ、神の愛で社会を変えます。神の愛でこの世を変えます。神の愛で私たちは生きるのです。生きる力、生きる力、生きる力、それは神の愛です。神の愛で生きるのです。神の愛がなければ生きる力はないのです。神の愛がなければ生きる力はないのです。神の愛によって私たちは強く生きることができるんです。強く生きることができます。ぜひ皆さん、皆さん生きる力、生きる力、人生を生きる力、世界を変える力、人間関係の力、鍵、人間関係の鍵、人間関係の答え、皆さんの人生の答え、皆さんの人生の答えはイエス様です。皆さんの人生の答えはイエス様です。イエス様イコール神の愛です。イエス様イコール神の愛です。イエス様が答えならば神の愛が答えです。神の愛が答えです。イエス様が人生の答えなら神の愛が人生の答えです。皆さんに一番必要なもの、皆さんに一番必要なもの、それが神の愛です。神の愛が一番必要。神の愛、神の愛が一番必要です。神の愛が一番必要です。アメン、アメン、アメン。ですから私たちはこの尊い愛、この尊い神の愛、本当に尊い神の愛を私たちは培っていく必要があるんです。尊いからこそ簡単ではありません。尊いからこそね、すぐに実践できるわけじゃないかもしれない。尊いからこそ、尊いからこそ時間がかかるかもしれない。しかしそれだけの、それだけの意味があります。それだけの価値があります。本当に尊いもの、本当に尊いものを知ったならば、その本当に尊いものを求めるべきじゃないでしょうか。その方が尊いお方、その方が尊いお方、その尊いお方の愛、その尊いお方の愛、それを私たちは求めているのです。知ったのです。実践するのです。その方によって私たちの人生が尊くなるのです。その方によって私たちの
日々が尊くなるのです。そこに私たちのアイデンティティがあるんです。私たちのアイデンティティ、それはイエス様なんです。私たちのアイデンティティ、それが神の愛なんです。神の愛がなければアイデンティティがないのです。アイデンティティがないのです。皆さんが神の愛に根ざし、神の愛で成長し、神の愛を実践することによって、そこに私たちが良い実を結ぶのです。御霊の実は愛、御霊の実は愛、愛という実を結ぶのです。そしてそれは、その30倍、60倍、100倍、多くの実を結ぶことが天の宝でもあります。罪というのは、神の愛の反対だと思ってください。罪を犯すというのは愛がないでしょうということです。悪いことをするということは神の愛がないということです。暴言暴力は愛がないでしょうということです。嘘をつく、盗む、殺す、それは愛がないということです。悪口、誹謗中傷、悪コメ、そこには愛がないでしょうということです。ありますか？悪コメに愛がありますか？ないですよね。悪コメには愛がないんです。悪コメには愛がないんです。でしょ？ですよね。悪コメには愛がないんです。ですから悪コメなんです。愛がないから悪コメなんです。愛がないから暴力なんです。愛は寛容で、愛は親切で、愛は礼儀正しい、愛は正義を愛し、悪を憎む、愛は妬まず、愛は自慢しない、愛はすべてを愛し、すべてを信じ、すべてを期待し、すべてを耐え忍ぶ、愛はいつまでも耐えることはない、愛はいつまでも耐えることはない。素晴らしいですね。すみません、僕悪コメしてますか？いいえ、してませんよ、してません。大丈夫ですね。皆さん、今日一日もどうやって生きるんですか？今日一日どうやって生きるんですか？神の愛を実践して生きるのです。神の愛を実践することによって今日一日の意味があるんです。今日一日の意味があるんです。今日の意味、今日生きる意味、神様が用意されている今日の意味、今日生きる意味、それは神の愛を実践することです。招きをしましょう。今日の放送を聞いて、本当のアイデンティティが欲しい、神の愛で生きたい、トライブとは自分のように愛するという、敵を愛するという、そのような本当に大事な生き方、そのような生き方をしたい。今までは悪コメだった、悪意だった、しかしこれからは神の愛で生きたい、神の愛で生きたい、そのように決心する人、アーメン、アーメン、アーメン、そのように生きたい方、アーメン、アーメン、アーメン。クリスチャンとして歩みたい、神の愛を実践したい、神の愛の実を結びたい、楠山さん、宮子さん、ゆうさん、アーメン。
神の愛を実践したい。神の愛を実践したい。そういう方はアメン、アメン。天のお父様、私たちは愛のない生き方をしてました。自己中で、自己中でもう欲で生きていました。しかし私たちは欲で生きるのではなく、神の愛で生きることが分かりました。神の愛で生きることが本当の人生。トライブとは自分のように愛し、敵を愛し、神の愛で生きることが本当の人生だと分かりました。欲は自己愛です。欲は自己中です。欲は自己中です。そのような神様が喜ばない生き方ではなく、神様に喜ばれる生き方をしたいのです。それができるように、イエス様、それができるように変えてください。今アーメンと言った方々がイエス様を信じて、それができるようにしてください。そのような神の愛で生きれるように作り変えてください。御霊によって、御霊によって私たちの心が一新しますように、清められますよ、清められますよ、変えられますよ。悔い改めます。自己中を悔い改めます。悪込みを悔い改めます。あらゆる汚れを悔い改めます。欲望を悔い改めます。欲望で生きること、欲で生きることを悔い改めます。悔い改めます。イエス様、変えてください、変えてください、変えてください。私たちを作り変えてください。清めてください。清めてください。主よ、あなたが清いように、あなたが愛で満ちているように、私たちを清め、私たちも愛で満たしてください。愛をください。神の愛をください。神の愛をください。神の愛で満たしてください。満たしてください。イエス様の皆によって、お祈りします。アーメン、アーメン、アーメン、アーメン。はい、ありがとうございました。明日はですね、LINE ライブだけなんですね。明日は、明日の朝 LINE ライブだけです。シャローン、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 シャローン。